一色さん呼んでもらっていい？ごめんね、俺で。っていうか、葉山のことす、どう思ってんの？あ、何ですか、くどいてるんですか？ごめんなさい、無理です、好きな人がいるので。そうじゃねえよ。ま、最初はどうにもならないと思いますけど。来年、俺の妹が入学するんだ。あ？だから、いい学校にしてくれよ。何ですかそれ、くどいてるんですか？ごめんなさい、狙いすぎだし気持ち悪くて無理です。振られた理由がこの前と違うじゃねえか。もしかして今のってくどこうとしてましたか？ごめんなさい、ちょっと一瞬ときめきかけましたが、冷静になるとやっぱり無理です。あ、そう。俺は何度こいつに振られればいいんだろうか。先輩ってもしかして年下好きですか？別に苦手じゃねえな。妹もいるし。あ、もしかして今私のこと口説いてますか？ごめんなさい、年上結構好きですけど無理です。いや、どう考えても違うでしょ。いろはには悪いことしたな。罪悪感持つくらいなら振らなきゃよかったろ。意識、俺も次だけど、お前駅どこだ？先輩、荷物超重いです。お前はそういう場の雰囲気とかに振り回されないやつだと思ってたぞ。私も意外でした。あんなの見せられたら心動いちゃいますよ。何が？私も本物が欲しくなったんです。気にすんなよ、お前が悪いわけじゃないし。何ですか、昇進につけ込んで口説いてるんですか？ごめんなさい、まだちょっと無理です。違えよ。さあ、違うんじゃないですか。だいたい遊びに行ったくらいで付き合ってるとか、ちょっと単純。何ですか、もしかして今私のこと口説いてましたか？一回遊びに行ったくらいでもう彼氏面とかズーズーしいにも程があるので、もう何回か重ねてからにしてもらっていいですか？ごめんなさい。